このエクササイズをするだけで視力が 0.4 から 1.5 に回復された方もいらっしゃいます。皆さんこんにちは、中川祐希です。今日はたった5分で視力を回復させるエクササイズご紹介していきます。これは遠近トレーニングといって、よくテレビや YouTube などでも他の方が特集されていますね。遠くのものと近くのものを交互に見るというもの。しかし現代人これだけでは不足していて、プラスアルファ眼球エクササイズというのをした方がさらに効果が出やすくなるので、今日はこの2つを合わせてご紹介していきます。ちなみに遠近トレーニングというのを実践した結果、たった1回で劇的に視力が回復したというね、記事などをお見かけしますが、実はこれ誰にでも当てはまるわけではなくて、その方の視力が低下した原因によってすごい効果が出る方もいれば、全然効果が出ないという方もいらっしゃいます。これも解剖学的に仕組みを理解すれば、自分にとってどうすれば一番視力回復に効果があるかということが理解できるようになりますから、今日も一緒に学んでいきましょう。早速解説をしていきますが、人の眼球というのはこのような構造になっていて、目の水晶体を毛様体筋という筋肉が引っ張ることでレンズの厚みを調整し、ものを見ています。そして眼球自体は外眼筋と言われる筋肉で動かすことによって目の向きを変えているわけですね。もちろんこの筋肉だけではなくて、脳機能であったり他の組織も一緒に使うことで目で物を見ているわけなんですが、今日は筋肉に絞ってお話をしていきます。というのも現代人の多くはこの目の筋肉を酷使しすぎているからです。皆さんも自分の生活を思い返してもらうと、ずっとスマホやパソコン気づいたら何十分も何時間も見ていたってことありませんか？こうなると外眼筋や毛様体筋の働き、ずっと同じところを見つめて近づけたままですから緊張状態にありますね。この状態を放置すると目の筋肉が動きにくくなってしまって、やはり目が見えにくくなってしまいます。ですからこれ体の筋肉と一緒です。重たいものをずっと持っていると筋肉は硬くなって動かなくなりますから、硬くなった筋肉を伸ばしてストレッチをしたり、弱っている筋肉を鍛えることによって視力というのは回復させることができます。そしてもう一つ、現代人が視力低下をしてしまいやすい原因としてはデジタルデバイスの普及です。これは人が目で物を見るときというのは反射光といって、周りの光が反射したものを眼球で捉えて、そのものとの距離であったり物の形を認識しているんですが、デジタルデバイスはそのもの自体が発光していますから、透過光といって立体感や距離があまり測らなくても見ることができる状態なんですね。ですから物との距離を測ったりする眼球の機能というのがどうしても低下しやすくなります。これは日常生活でどんな問題があるかというと、例えば歩いている時にこの水たまりを越えれるなとか、この段差は越えれるだろうなと思って目で見た距離に対して足を上げたら、思ったよりも高さだったり距離があってつまずいてしまって転倒をするであったりとか、学生時代思い出してもらうと、ボールが飛んできたのをキャッチしようと手を出したら全然違うところをキャッチしようとして顔面でボールを受け止めるみたいなことなかったですか？このように目の筋肉の動きが弱ってきてしまうと、実はそういった日常生活での問題であったり、そこから目の疲れや肩こり、一人方でしたら頭痛などにもつながってきます。ですから現代人というのはよほどですね、意識をして眼球のエクササイズをしないと、ほとんどの方が視力低下であったり機能低下を起こしているんです。そしてここまでお伝えしてきた筋肉が原因によって起きてしまう視力低下、これは屈折性筋腫といって、これらは治る老眼です。これに対して加齢や老化によって起きる生理的な老眼、これは今から行うエクササイズでは治すことができません。しかし今言ったように眼球のエクササイズをすることで視力自体が回復しなくても物との距離を測ったり動体視力を向上させる効果も期待できますから、そういった意味では加齢による老眼の方もぜひ取り入れていただきたいエクササイズです。ということで今から行っていくエクササイズで劇的に視力が良くなるという方は、この屈折性の筋腫タイプ、少し視力が回復するという方は生理的な老眼プラス屈折性の筋腫のミックスタイプ、そして全く視力回復しませんでしたという方は完全に生理的な老眼によるものですから、視力回復の度合いによって自分の目の状態を把握しておいてもらったらいいかなと思います。ちなみに今日はウォーミングアップとして眼球エクササイズも入れているんですが、今まさにスマホ、皆さんはどうやって見ていますか？どちらかに傾けたりして見ていませんか？もしくはお仕事の時ですね、パソコンが右側左側どちらかにあったり、ご飯を食べる時にテレビがいつも反対側にあるであったりですね、何かしらどちらかを見て過ごす時間が長い方というのは、実は目が歪んでしまっているんです。というのも最初にお話をした外眼筋というのは、近くのものを見るときは腹相といって目が内側に寄ってくる、つまり寄り目のような状態を作って
物を見ているんですが、この機能が実は現代人低下しているため、まっすぐ物を見たまま近くのものが見れなくなってきます。特に近くのものがぼやけてしまう方というのはこの傾向が強いです。そうなってくると、傾けることによって片方の目を外側、片方の目を内側に向ける形でごまかす代償運動をして、パソコンであったり何か字を書いたりということをすることが増えてきます。これは自分では無意識だからなかなか気づくことができません。逆に皆さん他の方とか同僚の方を見てるときに、なんかすごい傾けて字書いてるなっていう方いらっしゃらないですか？実はこれ目の今言った外眼筋の動きがかなり弱っている可能性高いですね。そうなるとずっと首が傾きますから、ひどい首こり肩こり頭痛、さらには姿勢がどんどん歪んでくる方もいらっしゃいます。ですから視力回復だけではなくて、姿勢の矯正や不快な症状の改善のためにも今日のエクササイズは必要になってきますから、最後まで一緒に頑張りましょう。それではチェックから行いましょう。まずは小さな文字などを見てもらって、今のぼやけ具合確認しておきましょう。エクササイズをした後はこの文字がちょっとでもね見やすくなっていると思いますから、そういった方はぜひコメント欄から教えてください。まずは肘を机などに置いて完全に頭を固定します。このまま目で右と左を交互に見ていきましょう。まずはこの動きでしっかりと目の動きを作っていきます。やりながらどっちが見にくい方がないですか？視覚的に右の方が見やすいなと思う人は左をたくさん動かしましょう。この時に顔ごと動いちゃう方は NG です。眼球がちゃんと動いていませんから、しっかりと目を動かせるようにしていきましょう。これ普段無意識にどちらか目が偏っている方多いですからね。はい、どうでしょうか。やってる時にちょっと気持ち悪くなったり辛くなる時は休んでもらって大丈夫ですよ。いけますか？特に車酔いとかしやすい方は特にやりにくいと思います。無理する必要はありませんからマイペースに。 OK。 目が疲れますね。今度は目を上下に動かします。はい、これも頭が動かないように固定して、さあそれでは目を上と下へ、しっかりと上下上下。はい、どうですか？この時に眉が上がったり顔のシワが寄ってこないですか？これ NG ですよ。はい、これも目の動きが悪くなってくると顔の筋肉を必要以上に使いますから、やはり顔のシワやほうれい線、猫のシワ、眉間のシワ、いろんなね、顔の老化にもつながってきます。ですから目の動きを通じて顔も若々しくなっていきます。はい、今どうです？必死になったら呼吸止まってないですか？必ず呼吸してくださいね。上と下、上と下。はい、今度は目でぐるっと円を描いていきます。いきましょう。どっち回してもいいからやっていきますね。でこれもぐるぐるぐるっと回しながら、動かしにくい角度があればそこをたくさん繰り返してもらってもいいです。ちょっとね目が回ってきちゃう方もねいらっしゃると思うので、できる範囲でいいですよ。休み休みいきましょう。この眼球を動かす外眼筋ですね、これもしっかり鍛えることによって苦手が克服できるようになってきます。はい、そう深呼吸忘れずに。すごく地味ですが目の周りの筋肉が喜んでいますよ。はい、繰り返して、そういい感じ。もう一息、あと少しでおしまい。ぐるぐるっと回して、OK。目が疲れる。はい、今度反対回しをしていきます。なんか回してるうちにねどっち回してるか分かんなくなっちゃうんですけど、できる範囲でいいですから少しずつ練習していきましょう。できるだけ頭は固定して、顔ごとねこう動きたくなってしまうんですが頭は固定ですよ。そうです。目をしっかりと動かして、動きにくいとこがあったらそこばっかりね行ったり来たりしてもらってもいいですよ。あとは必ず呼吸をしながら、目が疲れてきますね。特に上を見るときですね、眉毛が上がりそうになりますから、眉毛はあまり上げないで、
あくまで目の動き、これを使っていきます。もう一息。これでウォーミングアップおしまい。はい、いいです。疲れましたね。これで普段弱っている外眼筋がちゃんと使えるようになってきました。ここから遠近トレーニング。これは自分の親指の爪を見て、そして遠くですね、窓よりも先の建物だったり、外の景色で構いませんから見ていきましょう。遠くと爪を交互に見ることによって、目の筋肉、遠くを見るときに緩んでリラックスされていきます。遠くを6秒見て、爪を6秒見る。これを交互に繰り返して1分間やっていきましょう。まずは遠くを6秒見ていきます。深呼吸は深く続けていきましょう。はい、爪見て。爪が見れたら今度は遠く。いいですよ。深呼吸今ぐらい続けて。はい、爪。はい、遠く。深呼吸してリラックス。はい、爪。いいですよ。遠く。爪を見て。いいですよ。その感じ。はい、遠く。遠く見るときはリラックス。口元も緩んで、近く。爪を見て。そう、いいですよ。OK! 最後の遠筋トレーニングは1分間、これをだいたい5セットぐらい続けてもらえるといいですね。理想的には1ヶ月ほど続けてもらえれば効果をしっかり実感できると思います。で、最初と比べてもらっても即効性がある方は今文字が最初よりも綺麗に見えていると思いますから、ぜひ続けてみてください。このように体の仕組み、解剖学を学べば美しく健康に体が変わっていきます。本気で体を変えたい方は概要欄からオンラインで学べるストレッチの学校 YouFit 1週間無料体験をしてみてください。そちらでは皆さんからの質問にライブなどを通じて回答していますので、お会いできるのを楽しみにしています。そして今日の動画もいいなと思った方は高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。次回の動画でお会いしましょう。じゃあね。